より早く英語を学ぶ学習。言語を学ぶ最もいい方法は、その言語で会話をすることです。会話をすることによって、脳の神経言語中枢を活性化させ、英語をより早く習得することができます。このテクニックは、トムス先生がここ佐原さくら幼稚園で英語を教えるときに使用しています。6歳未満の子どもの脳の神経言語中枢は非常に活発であるため、この方法は幼稚園児の教育に特に最適です。成長するにつれて活動は遅くなります。脳は11歳か12歳頃に再構成され、それ以降は子どもたちが良いアクセントを身につけるのが難しくなっていきます。トムス先生のレッスンは、単に単語を教えるのではなく、会話形式で英語を教えること、または会話につながるフレーズ全体を練習することに基づいています。すべての歌や課題は、有益な会話を生み出すことに基づいています。How are you? Good afternoon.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  I'm good. And you? I'm good. And you? Okay, spread out and sit down. Ta-da. All right, how is the weather today? How is the weather today? Is it snowing? Snowing. Is it snowing? Snowing. No. Is it sunny? It's sunny? Yeah? Yes. Is it cold? No. Is it very hot? No. No, yes. No, it's kind of hot. Kind of hot. Yeah, kind of hot. Atta kai. Kind of hot. Kind of hot.幼稚園の年少期は読み方を学ぶのに最適な時期でもあります。ただしこの年齢には特別なテクニックが必要です。そのテクニックとは漢字の読み方を学ぶ方法と似ています。基本的に子どもたちに単語の意味と読み方を同時に教えなければなりません。英語は音声言語ではありませんので、日本語のひらがなやカタカナとは異なり、英語のアルファベットは一定の発音を持っていません。発音は変化します。ビデオの次の部分ではレッスンの読解練習部分が表示されます。年長さんの読む練習の2回目です。それまで音読の練習をしたことがありませんでした。読解練習に費やした合計時間は20分でした。
音読練習は基本的に1クラスに10分でした。年長さんに正しい英語音読学習テクニックを使用すると、子供たちは自分の英語能力に自信を得ることもできます。トムズ先生は長年の英語教育経験を持つ言語教育のスペシャリストです。先生は言語学を専攻し言語病理学を勉強しました。トムズ先生は小学校、幼稚園3カ所で教鞭を取り、大学でも教鞭を取っています。さわらさくら幼稚園は日本で3つしかない言語学の専門家が園児に英語を教えている幼稚園のうちの一つです。トムス先生は園児に英語を教えるだけでなく、予習や復習ができるためのビデオも作成しています。ビデオには、追加の練習用のワークシート、クイズなどが添付されています。ビデオの説明にあるリンクを探してください。お願いします。